床下エアコン暖房は全室が均等に温まるため、寒い冬でも家全体が快適な温度に保たれます。床下エアコン暖房は床下に暖かい空気を送り込むことで足元から部屋全体を温めます。これにより壁掛けエアコンのように局所的な温度差が生じず、全体的に均一な暖かさを実現します。多くの工務店がこのシステムを採用し、家全体を効率的に温めることで暖房費の節約にも貢献しています。しかし、適切な断熱性と気密性がなければ、このシステムの効果は得られません。床下エアコン暖房は冬の寒さに対する革新的な解決策です。適切な設計と設置が必要ですが、それにより家全体が均等に温まり、快適な生活空間を実現できます。